はいどうも、夜食ハンター竹本明です。本日はですね、山に来ていまして、この山の管理をね委任されている僕の友人が今日一緒にいまして、ご紹介すると、どうもどうもわかんないからベアさんです、はい、どうもいつもありがとうございます。今日はベアさんにここになんか面白いものがあるよって、なんか動画ネタになりそうなものがあるよって聞いてきたんですけど、どうですか？まさかそれっすか？ベアさんそれ食わす僕に？どうですか？マジか。はい、こちらですね、陽州山ごぼうですね。まあ分かってました、なんとなく毒草ですね。なんかこのいかにもなんか美味しそうなぶどうみたいな見た目をしてるけど、まあ残念ながら毒草、こんな見た目なので、その食中毒事故がまあ時々発生してしまうというやつなんですけども、まあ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 、でもね、実際ちょっと、まあ僕もこれ実はベアさん以外からもリクエストもらってて、はい、でいつか食べなきゃなとは思ってたので、はい、まあ、せっかくなんでいい機会なんで、ちょっと取って食べてみようかなと思います、はい、ぜひ。ベアさん食べたことあります？あります。あるった？あります大丈夫でした？大丈夫でした大丈夫だったんだ。結構毒性としては強いはずですけどね、はい、全然問題なく。じゃあ意外といけんのかな。じゃあちょっとなんか柔らかくて美味しそうな葉っぱと、まあ、せっかくなんでフサ。あーよいよいよい、やっぱ持って帰んなきゃダメこれやだな。僕ね、これね、いい思い出がなくて、中毒してダメだったって話じゃなくて、あ、ごめんなさいね、子供の時にこれの汁を、これ潰した汁を服につけちゃって、でそれで母親にバチクソ怒られたっていう、そういう思い出があって、取れないんですよねこれマジでね。根っこはいいですか？根っこはね、根っこ取れるかな。根っこはね、結構これ根っこ取れないですよね。取れないですね、これ結構深いし、なんか枝分かれしてて、ごぼうみたいになってる、ね、そうそうそう、なんか陽州山ごぼうっていうぐらいでごぼうっぽいですよね。そうですね、はい、じゃあちょっとせっかくなんで根っこも取りたいと思います。そうですね、はい、ありますよここに。あ、本当だ。行きます？あ、じゃあ行っちゃってください。あ、ごぼうだ。ごぼう美味しそう。まあ美味しそうだけど、まあ美味しそうだけど、まあ匂いは土ですね。土ですか、うん、あー、なんかね、ごぼうって菊の仲間だから、はい、菊の香りするんですけど、はいはい、これは全然そういうのはないですねなるほどな。一番誤食事故が多いのは実は実じゃなくて、はい、こっちらしいんですよ、この根っこ。 あとこの葉っぱはそもそもなんか食べられるみたいな話もあるので。あ、なるほど。そうそうそう、だから前奏が毒だけど食えるらしいということで、はい、ちょっとだからこの陽州山ごぼうね、はい、今回ちょっと食べてみようかな。ぜひお願いします。はい、なんかあったらベアさんのせいですよ。いや、責任取りません、自己責任でそうですよね、はい、いや、あんただからね。はい、そうです、はい、頑張ります。はい、お願いします。はい、それではね、こちら取ってまいりました陽州山ごぼうをね、調理していきたいと思います。まあ、こっちの葉っぱの方もさることながら、この実ね、これで知ってる人はすごく多いんじゃないですかね。陽州山ごぼうみたいな、山って名前ついてますけど、実際は人家の周囲にめちゃくちゃ多いよね。普通に空き地とかにこのバンって生えてて、この実がついてるの見たことあると思います。で、子供がそれ触ろうとして、で親が止めるみたいなのもよく見ますね。陽州山ごぼうという植物について説明すると、まあ、陽州っていうのは西洋種っていうことで、まあ、つまり外来種ってことなんですね。明治時代から日本に入ってきていると。もともと原産はアメリカです。まあ、洋酒ってつくってことは、日本にもあるかっていうとあるんですね。山ごぼうというのがあります。で、山ごぼうって聞いたことある人もいると思うんだけど、山の観光地で、お土産屋さん覗くと結構、山ごぼうの味噌漬けみたいなのが売られてたりするんですよ。日本にももともと在来の山ごぼうがあって、で、まあ、それもこんな感じの根っこしてるんです。だから、あ、これが山ごぼうなんだなって思う人がいるんだが、実際は陽州山ごぼうだけじゃなくて、普通の在来の山ごぼうも毒です。はい陽州山ごぼうも在来の山ごぼうも毒です。じゃあ山ごぼうって何って思うと思うんだけど、山ごぼうは実はアザミです。ごぼう自体も菊の仲間で、アザミも菊の仲間で、まあ禁煙っちゃ禁煙なので比較的こう見た目が似ていると。山ごぼうが食用になるっていうのをみんな知ってるから、間違えてこの陽州山ごぼうとか在来の山ごぼうを食べてしまうという例があるわけなんですね。だからまあ名前が悪いよ、名前が。はい、でそんな、陽州山ごぼうなんですけど、まあ、そんな毒があるのに食べられるのかというと、食べられます。
それは毒抜きができるからです。ということで毒抜きをやっていきます。やり方としてはたっぷりのお湯で茹でる。この洋酒山ごぼうという植物に含まれている毒なんですけど、エフィトラッカサポニンという種類のサポニンというねグループの毒です。毒抜きをせずに摂取すると毒口が開いたり強烈な胃腸症状が出たりして、まあ、最終的には死ぬんですけど、毒抜き自体ができるんですね。なぜかというと、まあ、うちのこのチャンネルの視聴者の皆様ならもうお分かりだと思うんですけど、サポニンなんですよ。サポニン僕しょっちゅう食べてるよね。こうやって煮沸して、で植物の組織を壊してあげて、でその上で水にさらしてあげると毒が抜けるんですね。まあそのことを活かしてですね、まあ、原産地のアメリカ、特に南部の方ではですね、これは食用にされてきた歴史がどうもあるようです。で茹でましたんで水にさらします。30分ぐらいさらそっかこの根っこもですね、せっかくなんで食べてみようかなというふうに思います。で今ですね、そのアメリカでは食用にされているって言いましたけども、食用にされているのは葉っぱだそうです。でこの根の方が毒性が強い、まあ植物って往々にしてそういう感じですから。断面は割とごぼうそのものって感じですね。匂いは？まいち。ごぼうっていい香りするじゃん。華やかというか爽やかというか、その菊の香りするじゃん。なんだこれ、何の匂い似てる？ああ、里芋切った時の匂いだ。あれ似てるや。うん。これも茹でていきます。根っこは組織が硬いので、葉っぱよりもちょっと長めに茹でた方がいいでしょうね。アメリカ南部って結構やっぱかつてはね、貧しい人たちが多かったので、結構この球根植物と呼ばれるような、まあ、毒草の類をですね、食べる文化が結構あったりするんだよね。現代のその山菜図鑑とか植物図鑑だと毒ってなってるものでも、まあ、かつて、南のアメリカ南部では食用にしましたみたいなことが書かれているものって結構あって、まあ、その差別の歴史を感じるとともに、人のたくましさというかさ、そういうのを感じることもありますね。まあ、南部の人はね、特に豆をよく食べてきたと思うんだけど、豆も結構サポニン含んでて、生の豆って毒のものが多いんだよね。まあ、それだからこそ安かった。それを活用して食べてきたみたいな人たちもきっと多いんじゃないかなと。そういうことを思ったりはします。これちょっとじっくり煮てから、まあ、長く水にさらしていきます。はい、というわけで、水さらしもね、結局2時間ぐらいやりました。まあ毒に関しては抜けているでしょう。さて、じゃあ調理していくんだけども、今回はまあ一発目なので、ちょっと味見程度にとどめさせてもらいたいと思います。まああくまでね毒草ですし、こちらの洋酒山ごぼうの葉と根を、ソテーで食べたいなと思います。本当にオイルでソテーして塩コショウだけでちょっと一回ね、今回は食べてみようかなと思います。ちなみにですね、この植物は現地ではポークウィードっていうそうです。まあポークって豚のポークと響きとしては近いけど、ポークは R ね。豚のポークは R じゃん。こっちのポークは L です。だからポークウィード。で、そのポークウィードのまあやっぱり現地ではソテーで食べるらしいので、ポークソテーとなるそうです。実際に向こうの文献でそのポークソテーみたいな感じで出てきて、で、豚のソテーかなって思ったら、よく見たら L が書いてあるから、このポークウィード。ね、洋酒山ごぼうのソテーだったみたいな、そういう誤訳もあったりするようですよ。そしてここに塩コショウをパラパラと振って、なんか調理したらすごい少量になっちゃったね。はい、ということで完成しました。洋酒山ごぼうの根と葉の、油炒めですね。さてどんな味がするのでしょうか。今回はちょっと合わせるお酒をもう決めてるというか、どうしてもね、ちょっと飲みたいドリンクがありまして、それ何かというとですね、ドリンクとしてはワインです。まあ、これすっごい安いワインなんですよ。これをまあちょっと入れる、こんぐらい。で、そこに、こいつを、みんな忘れてたでしょ？身のこと。これの果汁を入れます。洋酒山ごぼうの実は、インクベリーって呼ばれることもあるぐらい、赤い色素が出ます。昔のアメリカの人はこれに注目をして、ワインの着色に使ったそうなんですね。
で着色ったっておそらくこの白ワインにこれ入れて赤くするみたいな話ではないと思うんだけど、ブドウの出来が悪いとあの赤ワインが全然赤くならないんですよ。でも赤くない赤ワインって美味しくなさそうじゃん。だから着色したんです。でそのためにこの養子山ごぼうの実が使われたという歴史があるそうなんですね。お、赤くなってきた。まあこれ白ワインですからね、あれなんですけども、まあ、せっかくなんでこの養子山ごぼうの実を白ワインに入れて赤ワインみたいにして飲んでみたいなというふうに思うわけです。でこの赤い実そのまま食べて大丈夫なのかっていうと、まあぶっちゃけて言うと毒成分は含まれているそうです。だからまあだから使われなくなったらしいんだけど、ただし一番毒性が強いのは何かっていうと、この実の中に入ってる種らしいんだよ。だから種は絶対飲めない。なのでちょっとまあ潰すじゃんね。でちょっと種飲んじゃうとやばいのでこします。できました。なんちゃって赤ワインです。ではまずこちらからね、いただきます。青、うん、ほうれん草、うん、ごく普通のほうれん草の味です。苦味とか青臭さとかあるかなって思ったけど、そういうのも全然ないですね。うん、癖もないし苦味も後味にちょっとあるかなぐらい、うんですね。根っこはどうだ。根っこはどっちかっていうとごぼうよりも芋に近い、じゃがいもっぽい。こう見えてじゃがいもなんだけど味ない味のないじゃがいもと言いますか、うん、盛り上がらない味わいですね、うん、こう食いつなぐぞっていう時に食べる分にはこの癖のなさは非常に心地よいですね、うん、なんか後味ちょっとピリッとくる気もしなくもないけど、うん、でサポニンがもし残ってるとすごい苦いとかえぐいとかそういう味わいになるはずなんですよ。なのでそれがないということは毒抜きには成功していると考えていいかなというふうに思います。ではワイン、養子山ごぼうワイン飲んでみましょう。お、まずい。ナス臭い、うん、白ワインにナス入れた感じですね、はい。生のナス美味しくね、うん、ダメですねこれはね。あ、ちなみにその加熱してもね色が落ちないんですよ、この養子山ごぼうの実って。だからもしかしたら加熱した実を入れていたかもしれない。多分これ今飲んでえぐみとか苦みとかやっぱないんですよ。だから果汁に含まれるその毒成分サポニンはそんな多くないと思う、そもそも。でそれをまあ加熱すれば完全に抜けるとは思うんです。だ加熱して要はし、まあ、果汁を取って加熱してか、その果肉ごと加熱して絞ってかわかんないけど、まあ、ともかく加熱後の、あ、まあ、加熱後の汁をね、このワインの着色に使ったかもしれないって話は一つあるけども、でもこの臭さは多分加熱した後でそんな抜けないぞ。うん。あ、でもね、これワイン好きな人にしかわかんないと思うんだけど、カベルネフランっていうブドウ品種があるんですよ。超高級ワインの原料にも用いられるんだけど、どっちかっていうとちょっと安いワインに使われることが多いというか、完熟させると美味しくなるんだけど、完熟させきらないとちょっとピーマンみたいな青臭さを持ったワインができるんですよ。この養子山ごぼうが加わってナスっぽい味わいをもたらしたことで、一周回ってカベルネフランを原料に作った赤ワインのような味わいがするけど、まあ、やっぱうわー飲みたいなとはならないな、うん。まあ、そういうわけなので、今回はですね、ちょっと養子山ごぼうをね、まあ、毒草として知られる養子山ごぼう、簡単に毒抜きができて、で、食用にしている国もあるという話を聞いたので、まあ、ちょっとね、毒抜きして、食用にしてみたという感じでございます。で、味としては葉っぱはほうれん草みたいで、まあ、悪くないかなと。で、根はじゃがいもみたいで、まあ、これも悪くないかなと。もし毒抜きが完璧にできてるっていう確信があれば、これはもう全然普通に利用できるかなというふうに思いました。で、果汁に関しては特に利用価値はないと、まあ今のところは考えるけど、まあでもこれちょっと手を拭いたティッシュなんだけど、見てほしいんだけど、すごい綺麗なこの
赤紫なんですよ。だ染料としてのね可能性はやっぱあると思うし、服についたら落ちないからね。まあそういう方向でね、これに関しては使っていけたらいいのかなという気はしますね。視聴者の皆様におかれましては、まずは養子山ごぼうがね、最も身近な毒草であるということをまずちょっと知っておいていただきたいと。でその上で、ただそれを毒抜きして食べる地域もあるよってことをまあ合わせて、まあ知っといても損はないかなっていう気はします。はい、僕もね今回まあ毒で食べられないと思っていた養子山ごぼうが実は食べられると、で実際食べてみるとそんなに悪い味じゃないということが分かったのは結構まあ収穫でした。はい、まあ、そんな感じですね。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあねー。